皆さんこんにちは。日本将棋連盟棋士七段の村中修司です。今回はですね、将棋を指しました対局の解説編をお届けいたします。戦型がですね、今回は横太りの4五角戦法と聞いたことがないという方はね、どういった作戦なんだろうと思われるかもしれませんが、4五角戦法というのは古くからある定石なんですけれども、飛車角を乱舞するような非常に面白い将棋になったんですね。ただね、変化がとっても難しいので、大盤でねゆっくりねポイントを選んで解説していきますので、最後までごゆっくりお楽しみください。はい、ではね早速大盤で対局の方を振り返っていきたいと思います。本局は私が先手番ですね。7六歩、3四歩、2六歩に8四歩、2五歩、8五歩、7八金、3二金と、飛車がね角道を開け合って飛車先を突き合ってというね形ですね。そして2四歩、同歩、同飛車で、後手も8六歩、同歩、同飛車と、前後同型なんですけれども、この局面がね、横太りのスタートの局面ですね。横太りという作戦は、後手の方がね、なんですかね、誘導しないとできない作戦でして、もちろん後手の誘導に対して先手が乗っかるかという問題もあるんですけれども、本局のスタートのようにね、後手が角道を開けて、先手とね後手で飛車先のね歩を突き合うと、この局面が出来上がりまして、この局面でね実戦もそうなんですが3四飛車と、これが横太りの将棋になりますね。当然のことながら後手がね3四歩を突かないで駒組みをすると、横歩は取れないのでね、そういった意味で後手が誘導をしていると。で先手もですねここで、実際3四飛車と取ったんですが、飛車をね横歩を取らないでね2六飛車とか2八飛車とか、あるいはあえてね5八玉と上がって今度はね後手にどうですか横を取ってみますかという手もあるところですね。この辺りいろいろあるんですが、プロの公式戦でもね非常にこの局面も何百局とね指されていて、当然ねやっぱり一番多いのは3四飛車とね横歩を取る手ですね。変化球2六飛車2八飛車5八玉などあるんですが、やはりね取れる歩は先手歩でね積極的に取ってみたいということで3四飛車は非常に多いと、これが横太りです。でですね、3三角とこの3四飛車で3三角と上がる手がね一番多い対抗手でね、これですとね佐々木勇気流とかね大野流とかねこうなんですか6八玉とか5八玉とか上がって急戦をしたりとかね、穏やかなら3六飛車と引いて8四飛車に2六飛車2二銀8七、これももうものすごく対局ね実戦例が多い格好ですね。これで、5八玉5二玉ね、一例ですけどね、これで空中戦に進むというのが3三角でね進む王道というかね一番多い変化なんですが、本局はねこの3四飛車に対していくつか後手のね激しい手があるんですけど、その中でも一番激しい変化ですね。3三角とかね今ご覧いただいたようにちょっと局面が落ち着くんですけど、この3四飛車に対して横歩を取ってきたのをね許さんという手がね実戦の8八角成ですね。8八角成と角交換をしまして、8八角成先手は同銀なんですが、ここで2八歩と実はこれも定石化されて出たんですけど、初めて見るとねなんだこの手はって感じですよね。全然ね関係ない角を交換してと脈絡のないところに歩を打ってるように見えるんですが、この手もね定石、もちろんこれ桂取られちゃ先手も痛いですね。桂取られて銀取りですからね、先手も同銀と取るんですが、そしてこの戦型のね名前にもなっている4五角と、これがね、後手の横太り4五角戦法という形の基本図なんですね。この形になるかならないかは繰り返しになりますが、先手が横歩を取らなければねならないので、後手が誘導してね必ず実現する形ではないんですが、もし先手が3四飛車と横歩を取ってくればほぼほぼできる形なんですね。なので先手側は3四飛車と取った瞬間に一応この指し方、3三角と上がるのが一番多いんですが、後手がもしかしたらこの非常に激しいね戦法をやってくるかもしれないっていうのを意識しておかないといけないってことですね。先手もなってからなんだこれはってなってるんではなくて、このね4五角戦法もあるよということを考えておかないといけないということですね。で4五角に対してこの2八歩ね、この局面じゃどうなっているかと言いますと、飛車取りになってて、飛車はこれいきなり切るわけにいかないんで飛車をどっか逃げるんですが、逃げる場所がね、取られないように逃げる場所は2四歩と3五しかないですね。
3六飛車ですとね飛車が交換になってしまうので、もし3五に逃げますと、これも自然な手に見えるんですが、6七角成とね、すごいところに突っ込んでくるわけですね。これは8七歩と打っても金取って飛車取って銀を取られると、これは二枚替えですからね、後手優勢になりますね。先手飛車角持っていてもすぐさま攻める手ないですし、後手は金銀もさらに桂香も取れますからね、これは後手優勢です。で6七角成に対して飛車を追えないとなると、6七同金とね取るんですが、これも8八飛車成となられると、これもね後手が優勢なんですね。この先手の3五の飛車がちょっと中途半端な位置で、後手陣に隙がなくてですね、後手はご覧の通り飛車が成れればもちろん次銀取りにもなってますし、桂馬香車をね取る手があるので、これも後手優勢ということで、3五飛車はこの場合ね、間違った応手となります。4五角に対してですね。で4五角に対して、すみません、こちらでもう一歩こっちですね、2八歩打っているので、4五角に対して2四飛車が定石化されている、正しい一手となります。これに対して6七角成ですと、今度は同金と取りまして、8八飛車成の時に2一飛車成とね、全然違いますよね。飛車が3五にいるのと飛車が成れるのとで、この竜がちょうどこの銀に紐がついていますので、後手が8九竜と取っとるであるんですけどね、6九歩と受けておけば、これはね、先手十分ですね。今度は先ほどと逆にね、繰り返しになりますと当然ですよね。ここに飛車が中途半端にいる飛車と成り込んでる、飛車ですからね、これは先手十分と。ですので、2四飛車に対してね、すぐ6七角成は2一飛車成が残っているので先手十分です。ですので後手はこの2四飛車と寄ってきた手に対して2三歩と打つことになります。飛車取りですね。これに対して飛車が逃げてしまうと、6七角成同金に8八飛車成とやられて、これも先ほどのね、今度銀取りにはなってないとはいえ、飛車が成り込めないので、やはりね桂香を取る手が間に合って、これもね後手有望になります。でですね、実はこの2三歩と打たれた時にこの2八歩を打っていた秘密がね判明するわけですね。これ歩を打ってないとこういう格好です。後手は一歩多いんですけど、こういう格好になりますね。これですと飛車を2八飛車と引けばね受かるんですね。これが非常にぴったりした手で、6七角成には同金と取ってね、いかがですかね、どうですかね、飛車の動きで受かるんですね。ですので一見ねなんだっていう感じの歩打ちだったんですが、歩を打っていくことによって2八に引かせないようにしてるっていうことなんですね。これが4五角戦法の狙いの形になります。そしてこの角打ちでね歩でね困ったように見えるんですが、これで7七角と打ち返すのが先手の定石の一手ですね。非常にご覧の通り派手な展開ですよね。何が何だかという感じなんですけど、飛車を取れば飛車を取り返して、これはですね、4五からの角がどちらにさばけるというわけではなくて、次5三角成が残っているのと持ち歩がね随分違いますよね。これは先手がうまく受けた局面で、もし飛車をね7六飛車のように逃げてくれば、先手は例えば8四飛車とかね逃げておいて、今度6七角成が消えていますから、飛車が例えばそうですね縦に逃げても同じことですね。どっか縦に逃げても飛車をね逃げておけば、今度角成には同金で受けれますからね。なのでこの7七角に対しては8八飛車成と、激しいですよね。取ってくることになります。で同角に2四歩と、これでね後手が一瞬銀得なんですが、先手も1一角成と香車を取り返して、どうですかね、非常に攻めの好きな方とかはね面白い将棋だと思うんですよね。飛車角が行ったり来たりで、今香車を取りましてね、さあ銀香交換でどうなんだと。でここでね3三桂と飛ぶような手も穏やかであるんですが、3三桂に対しては3六香とか8五飛車とかいう手になるんですが、実戦はここでさらに8七銀とね、非常に相手の方ね、定石研究されてますよね。この手もすごい手なんですけど定石化されてまして、同金ならば6七角成とね成り込んで、銀を犠牲にしてはもともと銀香交換ですからね、角を成り込んで次7九飛車という手が非常に厳しい手になるので、これもね後手が戦えるよということですね。
ですので8七銀に対しては私は7七馬と、これも全て定石になっております。実はね、古くからある定石と言ったんですけど、これはもう、昔のね、私の先輩にあたる棋士の方々はもう非常に研究し尽くしたね、抹茶の方でも非常に好きで研究された方がいるんですけど、以前からある定石となります。で7七馬で7八銀成には同馬で何も手がないですね。なのでここでね7六銀ならずと、これもねちょっと、面白い手ですよね。なんか銀を取れという手なんですけど、同馬ですと2六飛車と打つ手がありまして、これが馬銀両手でこれも先手が困ります。ですので6八馬と引きます。で8八歩と攻撃を続行して、同金ですと6七銀成、ここも7七桂という結果もあるんですが、実際は私は7七歩と、打ちました。これでですね、桂馬を取って銀を取って香車を取るとね、これですと後手が桂得になるんですが、この時に歩切れですので3六香と打つ手が厳しい。これもね本当に定石なんですね。この3六香は厳しい手で、これまで先手がねやはり馬が手厚いので指せるというのが定石となっております。実戦は、今の変化ですとね歩切れで苦しいということで、後手の方は6七銀成と銀を捨ててきました。で同金に8九歩成とねあって、で私は5六歩と、ここね、実戦の時かなり迷いましたね。もう8五飛車とね攻め合ってしまうような手もあったと思います。5六歩は角切りを防ぎながら、5五桂のような手も捨てでね受けの手ですね。これでちょっと一段落という形でご覧いただいてめちゃめちゃ難しい将棋です。もうここまで定石の一つといった感じで、ただこう進むとね馬が非常に手厚いですから、なんとか後手の強攻をね、防ぎ切ったかなという局面ですね。ただこれ初めて見たという方は今の変化でもね変化は一つなのです。とっても難しい変化なので、ぜひね、横歩で指す時はもう4五角戦法というのは非常に気をつけた方がいい、作戦の一つとなります。実際はこの後はね、ここから定石から少しずつ外れてね本局の将棋になっていきます。8八とね香を取らずにと金を引いた手に対して3五馬と出まして、5四角に5五香と、上部からの攻めを狙っていきます。角を成れば5三香成とね、ここに香車で突っ込む手が厳しいよということですね。実戦は5五香に対して8九飛車と王手したんですが、4八玉と逃げまして9九飛車成とね取ったんですが、これやっぱり角が取れたのはね大きかったですね。5四香とね、で同歩と、小回り的にはそんなに大きくね、桂香と角の交換といった感じなので先手が得したわけじゃないんですけど、やっぱり大駒ですからね、ここら辺は先手のペースになったと言えますね。5三銀と上からかぶせましてね、後手も4四香と攻防の一手なんですが、ここでね5七金と、こういう手はねぜひ覚えていただきたいですね。相手のなんていうんですかね、駒得ね、駒の損得ももちろんなんですが、盤面の駒をね遊びも駒を使わないということですね。実際後手もここで6五桂と攻めたんですが、5八金引きと、この2手でね非常に金が受けに加わってきまして、馬が効いてますからね、5七香と打ち込んでも同金同桂成同馬で手がありません。ちょっとこれでね後手の攻めが綺麗模様なのがはっきりしてきましたかね。実戦後手は7八と金を使って、これも非常に、力のある手でね、遊んでる時を使う手なんですが、8三角と打ちましてね、これが金と桂の両取りという形、こちらはただで取るわけじゃないですけど、次金取って同玉で5一飛車のようなね強攻があります。でこれに対して、後手は4五香打ちとね、受ける別に攻めを選択、ここは難しいですね。切っていって寄せに来てもあったと思うんですが、実戦分かりやすく4四銀成と、根元の香車を排除しましてね、これだけですと銀香交換で損なんですが、4五6五角成とね、この2枚の桂香を、銀に1枚のね通しで、削ってしまってね、馬が2枚できましたから、これではっきり、先手優勢がねさらにちょっと差が広がったかなという感じです。で6五角成に対して、6九竜とね、ただこの手が、意外と油断ならない手で、次にね、例えば馬を5四に逃げますとね、これもあったと思うんですけど6八とという手を狙っております。同金ですと4七香成同玉4九竜ですね。で同馬でね、これ何も手がなさそうなんですが、これにも4七香成という手があるんですね。
これで同金なら馬を取られる、同玉だったら金を取られるということです。実はねこの6九竜っていうのはその前のね7八とと含めて非常に鋭い狙いがありますね。でその実際7六馬とこういくことによって6八と同金でこう馬がね金に紐がつくんですよね。この7六馬がこの場合ね、攻めにはちょっと悔しい手なんですけど守りに効いて手厚い手になりました。で7六馬に対して6三金4三金とこれはちょっと攻めがないんでね受けに回ったんですが少し苦しいところですね。で、私は3八玉と駒得ですからね慌てずにこの局面角銀交換の駒得ですし馬が厚いので慌てずにね、玉の囲いを万全とします。で、3八玉に3四歩とここはね苦しいですね。後手の仕方はね駒が少ないので、ちょっと指し手の選択肢はね少なくなっております。で2四馬3三金にこれも切って攻めていく手もあるんですけど5七馬といってこれはもう言うまでもなくね盤石ですね。馬が突きの格好になって歩切れも痛いですね後手はね。ここからは収束に向かっていきます。6八金はねちょっとパスというわけにいかないですし先手の馬が来るとね5三桂とかありますからもうこれはちょっと無理気味でも攻めるしかないという手なんですけどね。6八銀に4八馬と引きまして4三金とね5三桂と5四馬避けたんですが5五桂ともう待望の反撃ですね。これだけくっついていればもう今日は大丈夫です。で同歩でしたら4三馬なので5三金と寄ったんですが2三飛車ね難しい手はいらないですね。こう浮いた駒を狙っていくと。で、6二玉と逃げた手に対して2一飛車成でもいいですが7五馬とね今度この馬も大丈夫ですね。この馬がもう分厚すぎますのでこの馬を攻めに使います。で7五馬に対して4二銀この辺りはねもういろんな攻めがあるんですけどね分かりやすく6三桂成と剥がしていきます。同金ですと6五香や4二馬がありますから実際は同金とね同玉とね取ったんですが6五香と王手で打ちまして合駒できないですね。もうないですから7二玉と引いて8四歩と挟み撃ちですね。そしてここに銀が落ちてますからね銀を取って銀で詰む形もあります。6三桂と粘ったんですが、5三馬ともうね先手陣が何せ盤石なのが大きいですね。もう何の憂いもないですから大駒を渡しても怖くありません。同銀同飛車成とこれで受けがない格好ですね。実戦は4九竜とこれ形作りでしょうね。同馬にね、金が手に入ったんですが金が手に入っても後手陣は強撃態勢で、受けがありません。実際は6二金と上がったんですが8三銀と王手をしたところで、投了となりました。以下はですね、6一玉と逃げるしかなくて、5一金あるいは5一飛車と打てば詰みということで投了もやめません。はい、いかがだったでしょうか。ちょっとね今回の解説編内容が難しかったという方もね多いんじゃないでしょうか。横太り4五角戦法っていうのはとってもね非常に膨大な変化がありまして、そういった中でも結論としましてはね正しく受ければ先手が戦える少し後手無理筋と言われてはいるんですがとはいえです皆さん今のね大盤でやったように非常に難しいんですね。実際の対局もね、難しいケースがずっと続きましてね、攻めを食い止めたところではね、私のペースとなったんですけれども4角戦法はねやはり侮れない戦法だなと改めてね感じた次第でございます。繰り返し見ていただいてね、皆様の対局でねもしよければ採用してみるというのもね面白いのではないでしょうか。この動画が良かったので方はグッドボタンをチャンネル登録の方もぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまたさようなら。